はい、じゃあ順番に作りましょう。さあ、これ最初にありますのは四国は三陸の名産八つ房。不思議でもね、数多く一つの幹より八つの房をつける、これが八つ房の唐辛子。おみかんの皮、ビタミン C たっぷり、風邪薬ですね。さあ、海苔の風味も加えましょう。磯の香り、これ栄養たっぷりの白ごまのすりごま、脂肪分もたっぷりです。朝飲みやれても大丈夫ですか？大丈夫です。はい、朝飲み、お飲みは健康食品、スーパーフードのこれヘンプシードね。最後これはね、焼いた焼き唐辛子、この赤い唐辛子を焙煎したもの、香ばしい唐辛子になります。さあ、これにね、柚子いっぱい入れますからね。さあ、こちらはね、桃栗3年かけ8年と言いますが、続きがあって、梅はスイスイ13年、柚子の大バカは18年と申しまして、実がなるまでにね、時間がかかります。たっぷり柚子が入ったところでね、辛口に仕上げましょう。さあ、まずシングル1杯のおまけから。さあ、これダブルのおまけ、さらにもう1杯ダブルダブルサービス、これ私の気持ちです。ピリッと辛い柚子入りのおからね。さあ、詰め合わせておいてあるものは一切ございません。お客様の目の前で完全調合をいたします。甘口でも辛口でもイカ嫁でも目の前でお好みで調合をいたします。さあ、これ柚子入りのおからになりますね。いい香りしますよね。すごくします、はい、マスクしてても毎度ありがとうございます。さあ、三代将軍家光公の御時世に誕生いたしましたこの七色、その後時代が下り、明治、大正、昭和、平成、令和と現在、今日、また今日、本日ね、うちの鳥に至るまでこの秘伝の調合、毎度ありがとうございます。これ伊豆の方からね、1500円になりますね。またご贔屓にお願いします。もう今日はちゃんついてるもんね。今日ちょっと寂しかった、雨降っちゃったね。え、でも頑張って仕事してきたからご苦労さんです。会えてよかった。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと待ってくださいね、はい、500円のお返しね。毎度すいません、またご贔屓にお願いします。ありがとうございます。で作ります。よかったら買ってってください。さあ、サンドサンドの食卓の友でございます。海のいいところね、いかがでしょう。滋養、薬用、各地の名産。さあ、どうぞ。さあ、香りのいい七色唐辛子いかがでしょう。風味と香りを味わってください。各地の名産物でございます。さあ、いらっしゃい。さあ、どうぞ。さあ、サンドサンドの食卓の友でございます。さあ、どうぞ、いらっしゃい。さあ、お土産用に、ご自宅用に、各地の名産物、風味のいい香りのいい七色唐辛子はいかがでしょうか。さあ、どうぞ。さあ、いらっしゃい。さあ、風味一番、香り一番からは滋養薬用でございます。さあ、どうぞ、いらっしゃい。さあ、香り一番、風味一番でございます。さあ、どうぞ、いらっしゃい。さあ、香りのいいところね、いかがでしょうか。滋養薬用でございます。さあ、いらっしゃい。さあ、どうぞ、いらっしゃいませ。さあ、どうぞ、いらっしゃい。風味と香りを味わってください。滋養薬用でございます。さあ、各地各種の名産物、甘口でも辛口でもお好みで目の前で調合いたします。さあ、いらっしゃい。さあ、風味のいいところいかがでしょうか。さあ、風味一番、香り一番からは体にいいものばかり、七味七色七通りでございます。さあ、どうぞ、いらっしゃい。さあ、滋養薬用と尊まれました七色唐辛子でございます。さあ、いらっしゃいませ。さあ、各地各種の名産物、甘口でも辛口でもお好み次第。あら、おかえりなさい。こんばんは。皆様お揃いでありがとうございます。前回も3分間はい、何回くれるか滑っちゃったみたいな。よかったらお作りしますよ。取っていいですか。どうぞ。あのね、あの入れ物は別に売ってまして、はい、で、唐辛子はこういう袋に入って、これが量が一番多いタイプ。
で、あの普通の山椒の香りにするのが1000円で、柚子が入ったら1500円で、ニンニクも1000円で、ニンニク入りがいいですか、はい、で辛さはね、だいたいね、唐辛子が4割ぐらい入ってるのが中辛といって、はい、そんなに辛くなくて風味がするのが中辛で、もしお姉さんがピリッと辛いのが好きだったら6割ぐらいに唐辛子を増やして高辛、高辛がいいですか、はい、じゃあ大辛で参りましょう。さあ順番に作りますよ。さあまず最初にありますのはね、これ八つ房の唐辛子、不思議にも数多く一つの幹より八つの房をつけるから名前が八つ房。カプサイシンがたっぷり入って脂肪を燃焼し代謝を活発にします。続いてはビタミン C たっぷりの、これはおみかんの皮。さあ風邪薬、喉のお薬、胃のお薬、このおみかんの皮が入ってね、磯の風味から海苔が入ります。ミネラルたっぷり、老化防止やお肌のアンチエイジング、美白の効果。さあこれは白ごまのすりごまです。脂肪分がたっぷり入って血液の循環を促して脳卒中や心臓病の予防を行います。こちらは朝飲み、入れても大丈夫かな。大丈夫です、はい、朝飲み、お飲みとも言いますね。これ スーパーフードのヘンプシード、人間の体内で合成できない必須アミノ酸がたっぷり入った、これ健康食品ですね。最後はこちら赤い唐辛子を、これ焙煎して焼いたものね、焼き唐辛子。さあこの香ばしい唐辛子が入りましてね、こちらにね、ニンニクをたっぷり入れましょう。さあニンニクいきますよ。まずは1杯、これダブル、ダブルダブル、これおまけです。さあニンニクがたっぷり入ってね、さあお姉さんのお好みで辛口、まずシングル1杯辛いところ、さあこれダブルで香ばしい唐辛子入れましょう。ダブルダブルサービス、辛いところね、でこれ私の気持ちで海苔の風味を加えましょう。これニンニク入りの方からね、はい、詰め合わせて置いてあるものはございません。お客様のお好みでね、一つ一つ完全調合を自家製造直売中、はい、甘口でも辛口でもいかよりでもお好みで目の前で調合を出しております、はい、ニンニク入りの辛口大辛、毎度ありがとうございます。さあ袋詰めで置いてあるものはございません。お客さんのお好みをね、お伺いしてから一つ一つ作ります。自家製造直売中、これはニンニク入りの大柄になりますね。これ前もお願いしたと思うんですけど、保存は冷凍庫でお願いします、はいはい、毎度ありがとうございます。一袋1000円でのご奉仕ですね。毎度すいません、ありがとうございます。毎度どうもありがとうございます。おめでとうございましたら、大辛で、はい、3勝目で、3勝目の大辛ね。じゃあ順番に混ぜましょう。まずはね、七味七色七通り中辛の調合からいきます。さあこれ最初にありますのはね、これ四国は讃岐の名産八つ房、不思議にも数多く一つの幹より八つの房をつけるところから名前が八つ房。さあ続きましてはね、紀州は有田、和歌山県の特産品であります、これおみかんの皮、ビタミン C たっぷりで風邪薬、喉のお薬。中国の漢方ではね、こちら古いもの、陳旧なるものが尊ばれるところから名前は陳。さあ続いては磯の香りを楽しみましょう。風味のいい、香りのいい、これは青のり、東京は江戸前大森の名産。さあこの風味のいい青のりに続きましては、金ごま、銀ごま、白ごま、黒ごまと数あるごまの種類の中から、こちらは武州、埼玉県は川越の特産品、これ白ごまのすりごまが入ります。続いてはね、色は黒いが味見やシャンセ、誰が植えたか言わざんし、山椒三年目の薬と歌にも読まれます、こちら東海道朝倉山の本山椒。さあこの山椒に続いてはね、見た目は硬そうに見えますが噛んで香ばしい野州、栃木は日光の名産、これ朝飲み、これ噛んで香ばしいだけではありません、人間の嫌な体臭やお口の匂いを消し止める効果があるというこの朝飲みが入って、最後はこちらこの赤い唐辛子を、これ焼いたもの、焼くことによって香ばしくなります、味わい辛さに深みがあります。信州からです。長野は善光寺門前の八幡屋さんで有名なこの焙煎唐辛子が入りまして、七味七色七通り七種類のお目通りでございます。まあ、このようにね、各地の名産物特産品、花のお色に集められまして誕生いたしましたのが三代将軍家光公のご時世であります。寛永2年、寛永2年と言いますとね、西暦では1625年、今年から数えますとなんと396年前、約400年前にこれ誕生いたしました七色。その後時代は下り、明治からは大正、昭和、平成、令和と現代、今日、また今日、本日、一の鳥に至るまで、これ秘伝の調合でございます。薬効も新たな7種類ね、ただいまお客様の目の前でこれ十二分に混ぜて出来上がったお品物、これが中辛です。じゃあ旦那さんのお好みでね、大辛に仕上げましょう。まずは辛口、辛味を加えます。まずは一味唐辛子、さあこれに今作った中辛が加わります。さあさらにこれ焼いた焼き唐辛子、
さあこれにも中辛加えましょう。これで辛いところで辛口ね。まずはね、海苔の風味、さあごまの栄養、山椒の香りと入ります。よいしょ、どっこいしょ。さあこれにまず1杯シングルのおまけが入ります。もう1杯、さあこれダブル。さあこれにね、辛口で辛いところ、これ私の気持ちです。さあリクエストにお答えして山椒たっぷりね。はい、山椒多めの大辛。さあ作り置きはございません。お客様の目の前で完全調合、自家製造直売中、甘口でも辛口でもいかようにでも目の前でお好みで調合いたします。さあ風味のいいところこちらね、山椒たっぷりの大辛です。さあ七色七味はね、香りと風味を味わってください。風味と香りを楽しんでください。各地の名産物でございます。袋詰めで置いてあるものはございません。お客様の目の前で完全調合、自家製造直売中、甘い辛いもお好みした風味一番でございます。1袋1000円でのご奉仕ですね。大柄の山椒梅、毎度ありがとうございます。はい、すいません、ありがとうございます。おめでとうも。さあ、ありがとうございました。生姜のニンニク多めで、生姜のニンニク多め、はい、皆さんちょっと待ってくださいね。はい、順番に行きます。まずは一味唐辛子、これで終わりです。さあ、おみかんの皮、ビタミン C たっぷり、風邪薬、喉のお薬、胃のお薬。さあ、海苔の風味を加えましょう。磯の香りからはミネラルたっぷり、老化防止。さあ、ごまの栄養が入ります。脂肪分たっぷりのごま。さあ、これに浅の実入れても大丈夫。大丈夫です。浅の実が入ったところで焼いた焼き唐辛子、これもこれでやめときます。これニンニクたっぷりいきます。うん、そうですね。さあ、まずシングル1杯のニンニクから、もう1杯これダブルね。はい、ダブルダブル。もう1本おまけだ。甘口なんで、甘口なんでニンニクたっぷり。ニンニクの粉。さあ辛みをさらにマイルドにしましょう。ごまの風味から海苔の香りが入ってね、これ生姜のニンニクたっぷり、ニンニク入り、毎度ありがとうございます。さあ袋詰めで置いてあるものはございませんよ。お客様の目の前で完全調合、自家製造直売中、甘口でも辛口でもいかようにでも目の前でお好みで、さあ調合を出しております。これ生姜のニンニクね、毎度ありがとうございます。さあ各地の名産物、風味と香りを味わってください。体にいいものばかり、七味七色七通りでございます。塩を焼きを、毎度ありがとうございます。これ生姜ニンニクね、多分ほとんど辛くないですよ。ニンニク甘いからね、がっつりかけて元気出していきましょう。毎度いつもありがとうございます。すいませんね、毎度すいません、1000円です。ありがとうございます。どうもありがとうございます。さあいらっしゃい。中辛でちょっとニンニク足してもらっていいですか。中辛のニンニクね、はい、はい、じゃあ中辛でいきましょう。ニンニクね、まずは四国は三陸の名産、これ八つ房の唐辛子。さあ不思議にも数多く一つの幹より八つの房をつける八つ房に、おみかんの皮、ビタミン C たっぷり、さらに海苔の風味、磯の香りからミネラルたっぷり、老化防止。さあこれにごまの風味を加えましょう。脂肪分たっぷりのこれ白ごまのすりごま。さあ浅の実が入ったところでね、最後は焼いた焼き唐辛子。さあ香ばしい唐辛子になります。さあこれにね、ニンニクを入れましょうね。ニンニクですよね、はい、はい。さあ需要を薬用と尊ばれました七色唐辛子、三大将軍家光公のご時世に誕生し、令和のこの現代、今日本日に至るまで400年の歴史と伝統。ニンニクがたっぷり入ってね、中辛の仕上げは、さあごまの風味をたっぷり加えましょう。磯の香りからはね、これニンニク入りの中辛になります。さあ詰め合わせて置いてあるものはございません。お客様の目の前で完全調合、自家製造直売中、甘い辛いもお好みで調合いたします。風味一番でございます。毎度ありがとうございます。さあこれニンニク入りの中辛になりますね。毎度ありがとうございます。さあ3度3度の食卓の友、風味一番、香り一番、詰め合わせておいてあるものはございません。お客様の目の前で完全調合、自家製造直売中、甘口でも辛口でもいかようにでも目の前で調合いたします。毎度ありがとうございます。お待たせしました。さあニンニクの中辛ね、はい、すいません、またご贔屓にお願いします。毎度ありがとうございます。今年は二の鳥までですよね。そうです、そうです。私は、はい、次は20日21ですね、はい、どうもありがとうございます、はい、すいません、お待たせしました。なんて頼んだらいいのかしら。ね、まず今さっきのお客さんお買いになったように、一番粉は基本これで売ってます、はい、で容器もし必要なければ買う必要ないです、はい、でここでボウルの中にあるのが中辛といって、この山椒の香りがします。でこの辛い唐辛子成分が4割ぐらい入ってます。だからそんなに辛くない。でもしお姉さん辛いの好きだったら、これに辛みを加えて大辛とかに作ってください。大辛、じゃあちょっと辛いめにしますか、はい、じゃあ順番に混ぜましょうね。七味七色七通り、これ7種類のご紹介からいきます。
動画撮るの。はい、どうぞ。はい、じゃあ行っていいですか。はい、はい、じゃあ中辛の調合から参りましょう。これ最初にありますのはね、四国は讃岐の名産八つ房。不思議にも数多く一つの幹より焼きの房をつける、こちらは八つ房の唐辛子。カプサイシンがたっぷり入って脂肪を燃焼し代謝を活発にします。さあ続いてはね、これおみかんの皮、ビタミン C たっぷりです。風邪薬、喉のお薬、胃のお薬。中国の漢方ではね、これ古いもの、陳旧なるものに価値があるから名前が陳皮。さあこのおみかんの皮、陳皮に続きましては磯の風味が入ります。さあ海苔の香りからはね、これ海のミネラルたっぷり、老化防止やお肌のアンチエイジング美白の効果があるというこちら青のり。さあ海の幸に続きましてはね、金ごま、銀ごま、白ごま、黒ごまと数あるごまの種類の中からこちらは白ごまのすりごまです。脂肪分がたっぷりで血液の循環を促して脳卒中や心臓病の原因である動脈硬化、これを防ぐとともにまた胃では消化を助けるというこのごま。さあ続いてはね、香りのいいところでこれ山椒。山椒さんね、目の薬と歌にも読まれてます。こちら本山椒が入ったところでね、続いては見た目は硬そうに見えますが噛んで香ばしいところ、これは麻の実です。これ噛んで香ばしいだけではありません。人間の体内で合成できない必須アミノ酸がたっぷり入った健康食品、スーパーフードのヘンプシード麻の実。さあこれに続いて最後はこちら、この赤い唐辛子を焼いたもの。これ焼くことによって香ばしくなります。味わいや辛さに深みが出ます。こちら焼いた焙煎唐辛子が入ったところでね、七味七色、さあ7通り7種類のお目通りでございます。いいですか。はい、はい、さあこのようにね、各地の名産物からお特産品花のお色に集められまして、これ誕生いたしましたのが三代将軍家光公のご時世、寛永2年。さあ寛永2年は西暦では1625年にあたります。今年2021年から数えると396年前、約400年前にこれ誕生いたしましたこの七色。その後時代は下り、明治、大正、昭和、平成、令和と現代、今日、また今日、本日の一の鳥に至るまでこれ秘伝の調合でございます。さあ薬効丸高な7種類ね、高い手動式のミキサーでこれ一生懸命混ぜて出来上がったお茶物、これが中辛です。さあ中辛で参りましょうね。中辛、さあまずはこれ中辛作ります。さあ先ほど混ぜて出来上がったばかりのこれ中辛、さあ海苔の風味を加えましょう。磯の香りからは特製のごまが入って、山椒の香り、よいしょ、どっこいしょとね、たっぷりです。さあこれまずシングル1杯おまけが入りますよ。さあもう1杯これダブルのおまけ。さあこれお姉さんの気持ちでダブルダブルサービス。最後これを私の気持ちです。中辛ね、さあ詰め合わせどういったものは一切ございません。お客様の目の前でね、お好みで完全調合、自家製造直売中、甘口でも辛口でもいかようでも目の前で調合いたします。これ中辛ね、毎度ありがとうございます。はい、詰め合わせどういったものはないですからね、お好みをおっしゃってくださいね。各地の名産物でございます。さあ三田さんの食卓の友からは風味と香りを楽しんでください。毎度ありがとうございます。カット、おいちゃん1000円です。はい、はい、ありがとうございます。大から3つお待たせしました。3つね、大から、はい、じゃあこれね、辛みを加えて大から。さあ先ほど混ぜて出来上がったこれが中辛。さあこれにね、焼いた焼き唐辛子、これ中辛を加えます。こっちも大辛いきましょう。さあこれ一味唐辛子が入って大辛、さあ焼いた焼き唐辛子が入ります。さらに辛みを加えます。これボウルの中は中辛です。さあこっちもね、辛口作っていきましょう。これ中辛を加えて辛口、さあこれ焼いた焼き唐辛子を加えましょう。さあこれで大辛、さあ順番にいきましょう。海苔の風味、磯の香りが入ります。風味1番、香り1番ね、需要を薬用と尊びました七色唐辛子でございます。各地の名産物からはね、甘口でも辛口でもいかようにでも目の前で調合いたします。風味1番、香り1番。さあ山椒の香りがたっぷりと、よいしょどっこいしょね、ちょっと山椒多めにしておきますね。山椒よいしょどっこいしょ、その方がビリッとして辛いと、はい、はい、山椒よいしょ、はい、どっこいしょ、もうちょっとおまけだ。さあこれにね、中辛、今作った中辛がシングル、さあこれダブル、さあ最後これ辛口、辛いところね、ダブルダブルサービス、これ私の気持ちでおまけです。さあ詰め合わせで置いてるものはございません。お客さんの目の前で完全調合、自家製造直売中、甘口でも辛口でもいかようでも目の前で調合いたします。マスクしてると苦しいんですよね。苦しいだろうね、喋るいっぱい喋るからね。はい、ありがとうございます。
ってもう10年近くもずっとこの、そうですよね、ずっとこの店ね、あの眼鏡かけたね、ちょっと僕よりもがたいのいい、そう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 、背がちょっとこんぐらいでがっしりしてて、たあの短髪の人でしょ、そう、作り方が好きで、他の一回浮気して違うの買ったの、うん、そしたら、うん、こうやって最後混ぜてくれるじゃない、うん、他は混ぜてくれなくて乗っけるだけで、うん、ガサッて入れられちゃった、入れられちゃって、うん、お家で混ぜてねみたいな感じで渡されちゃって、あ、それはちょっと辛いよね、で、うん、あとこうやって袋の角こうやって折ってくれるからさ、うんうん、袋が切れないじゃん、うん、で他のところはそのままガサッて入れたから袋が切れちゃって、あ、ビニールが破けちゃってね、そうそう、破けちゃって、うんうん、すごい雑っつってその次の年に、うん、おじさんのとこ以外で浮気したからこういう結果になったわって愚痴言ってて愚痴言ってた、そうダメだよ浮気しちゃって言われてそうだよねって言って、それからずっと買ってて、じゃあ来年はぜひお願いします、ね、ちょっと待たしちゃってなるかと、いえいえ、とんでもないです、いつもなんか超激辛とか買ってて、うん、そうするとさ、赤いやつだけじゃない、そうそうそう、そうするとさ、香りがなくなっちゃうから、辛いのが好きなんだけど、それが寂しくて、じゃあちょっとこれで味見してください、ありがとうございます、多分同じぐらいの、でも多分似てると思う、風味は出てると思うんで、あ、大きいのでも大丈夫です、ちょっと待ってね、はい、うん、3000円ね、そういうね、ちょっとヤバい目に遭ってんだよね、今大丈夫よ、この鳥の位置終わったら全部一気に来るから、そうだな、1,2,3,4,5,6,7、細くて、はい、いえいえ、ありがとうございます、お姉さんまた来てください、うん、また来ます、ありがとうございます、ありがとうございました、はい。